の各所に通りに流れ、警察共同隊です。警察共同隊はオートバイ、軽装甲機動車、警察警戒車、レーダー、センサーなどを駆使した警察活動を行い、団長の状況判断に必要な情報を収集します。Thank you.
連隊最大の火力戦闘部隊です。360度すべての方向に対して射撃できます。
広範囲の地域を加盟するロケット部隊です。
側に引き立てがある。ただいま関越部隊の敬礼を受けましたのは関越部隊指揮官富士共同団長古田誠吾力将補です。それでは各部
展示訓練で。乗車は陸上自衛隊富士学校長を兼ねて富士駐屯地司令徳田秀久陸将です。ただいまから富士学校富士駐屯地開設64周年記念式典を挙行いたします。実行者登壇。実行者に栄誉礼捧げとう。ご来場の皆様はその場にご起立いただき、関越大前方の国旗掲揚灯にご注目ください。国旗に対し敬礼捧げとう。
執行者登壇。執行者敷地。多くの地域の皆様や隊員のご家族のご来場を得て富士学校富士駐屯地開設64周年記念行事を挙行できますことは富士学校より富士駐屯地全体にとりまして大きな喜びとするところであります。はじめに昨日駐屯地慰霊碑におきましてご遺族とご来賓をお迎えして追悼式を執り行い国の礎となった25柱の巡職隊員の御霊に対し各部隊長及び代表隊員とともに哀悼の誠を捧げたことをご来場の皆様に報告いたします。また西日本におけるここ数日の大雨で被災された方々に心からお見舞いを申し上げます。富士学校富士駐屯地は昭和29年8月に普通科、特科、機構科の戦闘職種の総合学校として開設以来64年間の歴史を歩み、これまで約11万人の人材を育成するなど陸上自衛隊政教科の原動力としてその使命を遂行してまいりました。この間幾多の改変を経てまいりましたが富士学校では昨年10月に統合パルク教育訓練センターを、そして本年3月末には所属市共同センターを新編し、また駐屯地としては同じく年度末に情報学校を新設したところであります。さて我が国を取り巻く安全保障環境を概観しますと中国は軍事力を増強するとともに積極的に海洋進出を図っており、ロシアは軍を近代化し、その活動を活発化させ、北朝鮮はシンガポールでの米朝首脳会談で朝鮮半島の完全な非核化などに合意しましたが、何らかの具体的なアクションが取られたわけではなく、今後の推移を注視することが必要です。また世界各地では依然として地域紛争や国際テロが存在するなど様々な課題や不安定要因が顕在化先鋭化しており一層厳しさを増しております。一方科学技術の発展は宇宙やサイバー空間、そして電磁スペクトラムといった新たな領域の広がりを含め戦いそのものにも大きな変化を引き起こしております。このような安全保障環境を踏まえ自衛隊は統合機動防衛力構築に取り組んでおり、陸上自衛隊は本年3月陸上総隊水陸機動団教育訓練研究本部を新編するなど総体以来の大改革を推進しているところであります。さて学校駐屯地の隊員所管、今から64年前開校式における初代富士学校長杉田陸将の訓示にこのような一節があります。総合ステラ
義務と同じである。私は各部門、これは各職種などのことですが、この各部門の能力発揮を軽視するのではない、むしろ重視するものである。各部門の能力発揮を重視すればするほど、その統合とその統一をより重視しなければならない。各部門の能力が総合せられ統一せられて、初めて近代戦においてその全威力を発揮して勝利を得られることを対戦で証明せられ、また経験せられたところである。この地に通貨、特化、非公家の各学校を集めて富士学校を設立することになったのもこの見地からである。これは校風とは別の見学の精神です。現代戦ではここでいう部門はますます広がっています。三職種はもちろんのこと、陸上自衛隊の全ての職種との共同、海上自衛隊、航空自衛隊との統合、米軍との共同、そして宇宙、サイバー空間、電磁スペクトラムといった新たな領域、これらが重層的に重なり合い横断して影響を及ぼし合うのが現代戦です。さらに平素から抑止効果のある各種活動を積極的に行うことを踏まえれば、さまざまな段階において関係する部外機関との連携も不可欠です。この現代戦における部隊運用、装備、そして教育訓練は富士学校の所属し共同センターが中心となり、他を巻き込んで確立し盛況な部隊育成につなげることとなります。これは先に述べた見学の精神を脈々と受け継いできた富士学校だからこそできることであり、やらねばならぬことであります。このためには世界各地で起きている事象、そして科学技術の発展とその可能性を正しく理解し、英知を結集しなければなりません。そして研ぎ澄まされた理論を舞台において実行する人材を育成し、部隊の連戦訓練に結びつけて普及しなければなりません。富士学校富士駐屯地には新編された情報学校、装備品の研究開発を担う開発実験団、実動部隊たる富士共同団、部隊の練度の強化を担う部隊訓練強化隊、そしてこれらを支える東部方面後方支援隊の二個大隊や富士病院などの所在があります。我々はこれまで通り一枚岩であらねばならぬのであり、初回らの運挙大いに期待をしています。さまざまな変化に追随し自らを進化させていくことは容易ではありません。しかし我々は日々霊峰富士を仰いでいます。富士山のように迷路を活発、そして心を広く豊かに保ち、富士山が鑑賞する人々の気持ちを和ませるように、互いに穏やかな気持ちで、そして富士山が
厳しい気候に微動だにしないようにひるむことなく進んで南極に当たり、もって静かになすべきことをなし、地域の皆様の期待に応えるべく精進をしてまいります。皆様には今後ともより一層の力添えを賜りますようお願い申し上げます。終わりにご多忙中、また遠方にもかかわらずご臨席賜りました、ご来賓各位並びにご来場いただきました皆様方に改めて感謝申し上げ式辞といたします。平成30年7月4日陸上自衛隊陸学校所会で水中突死で起床する。実行者講談、ここでご来賓の方々を代表して6名の方にご祝状を頂戴いたします。はじめに富士学校講演会副会長堀内光一郎様お願いいたします。どうぞ休ませてください。セルー進め。ただいまご紹介に預かりました後援会副会長の堀内でございます。本日岡野会長が他の公務のため欠席でございますので祝辞を代読させていただきます。祝辞、本日ここに陸上自衛隊富士学校並びに富士駐屯地開設64周年記念式典に臨席の上で隊員所管の臨前として気迫あふれる英姿に接し、お祝いの言葉を申し述べますことは誠に光栄とするところであります。我が国の今日の繁栄と安定はひとえに国民の英姿と努力の賜物であり、同時に防衛の第一線で平和と自由の維持に邁進される自衛隊所管の労苦と努力によって成し遂げられたものであります。国民の一人として深く感謝するとともに心からの敬意を表するものであります。さて現下の我が国を取り巻く安全保障環境はこの10年間で一層厳しさを増し、さまざまな課題や不安定要因がより顕在化鮮明化してきております。中でも北朝鮮は過去幾度にもわたる核実験や弾道ミサイル発射を繰り返し行い、国連安保理決議への重大な違反を犯してきました。先の米朝首脳会談では北朝鮮の非核化を確認する共同声明に合意しましたが、完全かつ検証不可能で不可逆的な非核化の明示はなく、具体性を欠くものであり、我が国としては引き続き監視の体制を維持しなければなりません。また中国は軍事力を広範かつ急速に強化し、東シナ海や南シナ海における訓練の拡大及び軍事拠点化整備を活発化させています。このような中国の行為は自らの一方的な主張を実現しようとするものであり、我が国のみならず国際社会にとって深刻な懸念となっています。我が国の領域を守り安全を確保するためには友好国との連携強化により地域における安定を確保する必要があります。同時にテロや領域侵犯等の不測の事態にも迅速に対応できる防衛力のさらなる向上が求められています。これらを直接的に担いうる組織は自衛隊を置いて他にはありません。自衛隊は発足以来たゆまぬ努力と訓練を継続され、その優れた能力をもって国内外で多くの任務を全うされてきました。海外においては本年で成立26年目を迎えた BKO 協力法に基づき、今までに約1万2000人の隊員が世界各地に派遣され、厳しい環境のもと国際平和協力活動に積極的に取り組み、責務を立派に果たされています。また国内においては東日本大震災、熊本地震をはじめとする大規模災害への対応など隊員所管が長年積み重ねてこられた実績は国内外において高く評価をされています。我々は先祖から受け継いだ祖国と民族の伝統を守り、今日の平和と繁栄をより確実なものとして次世代に継承する重大な責務を担っています。脅威が国境を簡単に越え、しかも仮想空間にも広がる現状においては、さまざまな事態に臨機に即応できる体制が不可欠です。今後とも自
衛隊と国民が互いに協力し、我が国の国益を維持すべく強い意志と能力を持って不測の事態を予測することが求められております。が日頃の厳しい訓練をして士気旺盛にして爽やかに任務に精励されている姿を目の当たりにして、誠に頼もしく力強く感銘を受けました。ご列席の先輩閣僚をはじめ、陸海空自衛隊所管の国防に対する昼夜を語る真摯なご努力に思いを馳せ、心からの感謝とともに新人なる敬意を捧げるものであります。霊峰富士を山追い天本と広がる日の丸のもと、富士学校の限りなき躍進を念願し無事といたします。平成30年7月8日、一般社団法人富士学校講演会会長、岡野光代代読です。よしかい！ありがとうございました。続きまして、静岡県知事代理、危機管理官、杉保利政様、お願いいたします。ますます発展されますことを記念申し上げますとともに、
本日ご臨席の皆様方のますますのご健勝を心から記念いたしまして、お祝いの言葉といたします。平成30年7月8日静岡県知事川勝平太代読、本日は誠におめでとうございます。気をつけ、休ませてください。せーの、休め。富士学校地中統治開設64周年を迎え、記念行事が挙行されるにあたり、一言ご挨拶を申し上げます。その前に、現在西日本を中心としたエリアで広範囲に多量の雨が降っており、甚大な被害をもたらしております。亡くなられた方もいらっしゃいます。亡くなられた方に心からご冥福と、そして被害に遭った皆様にお見舞いを申し上げます。そのような厳しい状況の中で、災害対策基本法に基づいて自衛隊の皆さんに災害派遣の要請がなされ、今この瞬間も自衛隊の皆さんは被災地で地域の方々の命を救うために全力を挙げていただいております。ただ忘れてならないことは、そのような厳しい状況の中でも隊員の皆様が任務遂行をすることができるのも、日々の苦しい辛い訓練があるからだと私は思っております。我が国の平和とそして独立、それを守るために日夜厳しい訓練任務を行っている皆様方に心から敬意と感謝を申し上げます。私はそのような思いで今日この場に立たせていただきました。そして今皆様方を目の当たりにして心を強くしております。我が国の平和は国の国防力が要です。そしてその国防力を担っているのは、まさに皆様方、日々の苦しい訓練、その言葉に尽きると思ってます。私たち政治ができる一つのことは、そんな隊員の皆様方が任務に専念できるような、そんな環境づくりを行うことだと思っております。我が国を守る、その同じ思いで私たちも全力を尽くしてまいります。本日は多くの方々、おそらく隊員のご家族の皆様方もご参集いただいていると思います。日々の隊員の皆様方の苦しい訓練のその成果を、その誇り高き姿をぜひご覧になっていただければと思います。結びになりますが、皆様方への感謝の気持ちを込めて、そして本日ご参集の皆様方のご健勝を心から記念してご挨拶とさせていただきます。以上、キャプ、ありがとうございました。続きまして、衆議院議員勝俣孝明様、お願いします。お願いします。進んでください。せーの、進め。ただいまご紹介賜りました衆議院議員の勝俣孝明でございます。まずもって西日本の豪雨災害により犠牲になられました方々に哀悼の意を表するとともに、被害に遭われた方にお見舞いを申し上げる次第でございます。さて、64回を迎えました富士学校
富士駐屯地の創立記念式典にお招きをいただきました。本当にありがとうございます。また64年という激動の時代の中で徳田学校長をはじめとする歴代の学校長の皆さん、そしてまた自衛隊員の皆さん、ご家族の皆さん、協力会の皆さん、後援会の皆さん、そして何といってもご地元の皆様に対し多大なるご尽力を賜りましたこと、この場をお借りいたしまして厚く感謝を申し上げたいというふうに思っております。本当にありがとうございます。先ほど来からありますように、昨今の我が国を取り巻く安全保障環境、北朝鮮また中国、大変厳しい国際環境にございます。また度重なる災害、この地域におきましても南海トラフの地震等々を懸念される中で、国民の生命と財産を守る自衛隊員の皆様の存在はますます重要になってきているのは確かなことでございます。今後とも自衛隊員の皆様におかれましては、どうか粛々と任務と訓練を遂行していただけるようお願いを申し上げる次第でございます。今通常国会において働き方改革が法案が成立をいたしました。自衛官の皆さんはお一人お一人が働く人でございます。愛するふるさとがあり、愛する家族があり、そして自衛官の皆様一人一人の人生があります。こうした自衛官の皆様にさらに寄り添っていく、そして職場環境を改善していく、そのために我々与党中心となって自衛官の皆さんを支援する議員連盟を立ち上げさせていただきました。今後とも皆様と寄り添って、そしてしっかりとこの安全保障政策を実現してまいりたいというふうに考えております。結びにあたりまして、富士学校富士駐屯地のますますの発展を心よりご記念申し上げまして挨拶に変えます。おめでとうございます。気をつけ、ありがとうございました。続きまして衆議院議員細野豪志様、お願いします。セイラース休め。富士学校富士駐屯地64周年誠におめでとうございます。勇壮な隊員の皆さんの姿を拝見をし、頼もしく思うと同時に政治家として身の引き締まる思いをいたしております。この64年にわたりまして、富士学校富士駐屯地は常に進化を遂げてまいりました。情報学校の創設など、今も発展をする富士学校、これからもますます皆さんがご活躍をされることを記念するものであります。また64年にわたる歴史を振り返りますと、陸上自衛隊そのものの役割も大きく拡大をしてまいりました。国内の防衛はもとより海外に派遣をされる機会も増えました。そして何より国民の皆さんが身近なところで期待をするのは、災害において自衛隊の皆さんが常に最前線で努力をしていただくこと、このことだと私は感じております。その意味では、今日も西日本で自衛隊員の皆さんが国民の捜索に当たっていただいていること、このことに我々は心を満たさなければなりません。当富士学校富士駐屯地におきましても、地域の災害においては常にさまざまな対応をしていただいております。3月に発生をいたしましたスラッシュ雪崩におきましては、2人の事業者の皆さんの悲しい犠牲がございました。今後須走市の皆さんとしっかりと共生をしていくためにも、小山町の皆さんと共に歩んでいくためにも、そして何より欠かすことができない富士学校と富士駐屯地、そして演習場を守るためにも、国を挙げてさらなる被害が出ないように対応する必要があると私は考えております。国の防衛に目を移しますと、我が国を取り巻く環境は目まぐるしく変わりました。東アジアをめぐる情勢が最も大きく変化をしてまいりました。こうした情勢があって、最も重要な同盟関係にある米国とは、これからも緊密にさらなるこの同盟の進化というのを果たしていかなければならないと考えています。しかし一方で、現実問題としてアメリカの政治情勢を見ておりますと、この東アジアにおける
米国のプレゼンスが徐々にではあるけれども下がることも想定をしていかなければなりません。そういう時代になって常に北朝鮮、中国という我が国にとっては非常に困難な隣国を抱える中で、まさに陸上自衛隊、そして富士学校、富士駐屯地がますます大きな役割を果たしていかなければなろうと私は考えております。残念ながら今の国会は党派を超えて安全保障について対応することができておりません。私は無所属になりましたけれども、国会をしっかりと本当の意味で防衛を国民として支えることができる体制にすべく、これからも努力をすることをこの場を借りて約束をさせていただきます。富士学校、富士駐屯地のさらなる発展を祈念をして、私からのお祝いの言葉とさせていただきます。おめでとうございました。ありがとうございました。続きまして参議院議員平山幸子様お願いします。いやでもその時はまだ偉くなったから、地元では人気あるんですけど、お休みください。シェルー休み。ご紹介賜りました参議院議員の平山幸子でございます。陸上自衛隊富士学校富士駐屯地開設64周年記念式典ご開催誠におめでとうございます。私からも短くご挨拶申し上げます。皆様からもありましたように、まず冒頭九州から東海にかけて記録的な大雨によって亡くなられた方々に心よりお冥福を申し上げるとともに、未だ安否不明の方々がたくさんいらっしゃいます。一刻も早い救出を願いますとともに、被災されたすべての皆様に対してお見舞いを申し上げます。先ほど伺ったところ、この県内からも救出活動に当たっている方がいらっしゃると伺っています。今この時も大変な状況、大雨の特別警戒警報が発令される中で救出活動をされている自衛隊の皆様方、過酷な状況で自分たちの命を顧みず昼夜を問わず活動されている皆様方に心より敬意と感謝を申し上げます。私も国民に負託された国会議員の一人として、先輩議員の皆様方、また自衛隊の皆様、もちろん地域の今日たくさんの方がいらっしゃっていますが、地域の方々としっかりと連携を取りながら国民の安心安全な生活、また平和を守るために全力を尽くしたいでございます。今後とも皆様の連携、そしてご指導のもとしっかりと頑張らせていただきますので、どうぞよろしくお願いを申し上げます。本日は誠におめでとうございます。ありがとうございました。舞台整列休め。整列休め。続きまして、本日ご臨席いただきましたご来賓の方々をご紹介いたします。本日は多くの方々のご臨席をいただいておりますが、ただいまご祝状を賜りました方々以外の皆様をご紹介させていただきます。参議院議員牧野孝夫様代理、鷲見正親様、参議院外交防衛委員長、参議院議員宇都隆様代理、佐々木俊夫様、もう2時までです。何時までレイアウトができるんでは銀行も考えられない。衆議院議員渡辺修様代理、松山圭一様、福田君です。
歴代学校長及び元陸上幕僚長のみのご紹介とさせていただきます。第24代富士学校長吉崎光様、第30代富士学校長西飛雄二様、第32代富士学校長田原勝義様、第33代富士学校長柳沢俊明様、第35代富士学校長直美康弘様、第36代富士学校長内田松次郎様、第37代富士学校長三本明夫様、第38代富士学校長山本博様、第39代富士学校長井上武様、第40代富士学校長竹内誠一様、第32代陸上幕僚長木箱義文様、第35代陸上幕僚長岡部俊也様、以上でご来賓のご紹介を終わります。ここで本日の記念行事に際しまして、国会議員の方々並びに部内外の方から数多くのご祝電を頂戴しておりますので、ご本命のみご紹介させていただきます。静岡県知事川勝平太様、参議院議員佐藤正久様、
参議院議員伊藤隆様、衆議院議員渡辺修様、参議院議員新馬和也様、陸上幕僚長山崎浩二陸将、陸上総隊司令官小林茂陸将、東部方面総監隅田和明陸将、この他にも地方自治体の長、陸上自衛隊の部隊長、各学校長並びに部内外の方々から数多くのご祝電をいただいております。記念会食場入り口に掲示してご紹介しておりますので、どうぞご覧ください。以上で祝電の紹介を終わります。特会関越更新準備、関越更新の代表となる
富士共同団長古田力将吾および南本部幕僚です。富士共同団は富士学校などの学生に対する教育訓練支援および各種装備品などの研究開発支援を行っています。次に到着してまいりましたのは福岡県出身代表高梨三郎列車が進む南方の機体です。南方の機体は通信隊、音楽隊および最終停滞戦車隊で編成され、南方部の指揮幕僚業務を要員するための業務および各種支援任務を行っています。第2中隊と同じく中距離多目的誘導弾を装備しています。
利水が指揮する第4中隊です。4中隊自動的弾銃を搭載できる16式総輪装甲車を装備する通過中隊です。
路上機動隊の優れた戦闘車です。また航空自衛隊の輸送機に搭載することができ、迅速に移動などに展開できます。
退場します。
送りしますのは君が代行進曲です。明治35年頃に作曲されたこの曲には君が代と三国の守りの2つの旋律が使われていて、当時の演奏は陸海軍の士気を大いに高めたと言われています。それでは吉本興三作曲君が代行進曲お聴きください。準備が整うまでの間、今しばらくお待ちください。
それを拒否します。その偵察部隊と敵警戒部隊の戦闘をご覧ください。我の偵察部隊は駆動部式機動戦闘車60ミリ発見砲などを装備、偵察戦闘隊です。敵の戦闘指揮所がオーダーを取り出します。国家国際連合敵の戦闘指揮所は交代します。
これより
火部隊の203ミリ自走榴弾砲、155ミリ榴弾砲、救急式自走155ミリ榴弾砲、中距離多目的誘導弾、120ミリ迫撃砲などあらゆる火力を発揮して敵の砲兵を制圧するため対砲圧戦を行います。昨夜国家部隊即時大砲発2号準備完了。再起戦。大変大きな音がします。ご注意ください。これより、両替プレー
Thank you.